ローじゃない、呪術師なんだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしない。不平等な現実のみが平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。ここまでだな。病気を失ってた。強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親はどこかでのうのうと生きている。疲れた。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。気を失ってた。
て名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。嫌いだ。チビで想像力と感受性、一丁前に息をし、俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。全自動だ。悪人は法の下で初めて裁かれる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。までだな。グッドゲーム。Ult is not ready. Battle spell in cooldown. 何秒気をしたって。先にタワーを押す。先行しすぎる。Legendary! Great play! 別に知らず恵みなんて名前を付けた父親。今もどこかで堂々と生きている。Destroyed a turret! Initiate retreat! Push first! 自分の良心に従って人を強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかで堂々と生きている。
に従って人を助ける。